おあ、やばい。来た。おお、結構でかいよこれ。動画止めた場所じゃなかった。止めてない止めてない。おしよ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 し。オッケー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 。デナガスティック伝説再び。マジでお願いします。よっしゃー、マジか。いや、あるよ今度こそ50。水につけの。はい、お願いします。離したらぶっ殺す。あ、ない。 45？ 口閉じ。あ、ここ 44.5。あー、マジか。50ってやっぱもっとでかいよね。よし。動画撮ってた、シャムじゃなかった。あれはいい。シャメはいいやろ。うわ、やっぱ結構でかいね。45か、これで。これで45か。脳進化。よし、ありがとう。よし、ありがとう。お、食った。ちっちゃい、ちっちゃい、ちっちゃい。深い。あ、ねえ、ルアー。あ、こっち、おい、丸飲みやん。おお、びっくりした。いや、食ってね。食ってね。おお、びっくりした。やったね。おお、でかいでかいでかい。おお、いいね。やっと落ちたんだ。おーい。取れる？慎重に慎重に。あ、あるぶつかって。いや青物？顔でかいね。ああああああ。マジか、それやべえぞ、やなし。った。ちょっと面白い。面白そうな感じだった。まあ全部散らばらんでよかったね。バイブレーションでいっぱい上がるんですけど。そうよね。浮くやつはもう浮かんやつ以外はもうダメよ。計測。それじゃああまりない40。これ直すの大変やん。おお、よっしゃ。いいね。おえおえ棒出せ。でもさ、当たり。飲まれてない。あれな、ネストやねん、あれ違う？なんか丸くなってない？ギルネスト？
あ、なんか緑色のところ。だ。よくっちゃう。くっちょくっちょ。柳川さん、ちゃんとしてください。また。まだやっぱ当たりがちゃんと取れてないお、またひっくり返す。だいぶ前から食っちゃったよそれ。まだね、はっきりね、動画撮るかもしれんけど、当たりですってなんか言えんのよ。あ、食っちゃうね。枝ごと。さっきのやつ。同じ魚釣った。どこに引っかかっちゃう。カエルの卵ちゃんが気持ち悪い。おお、でかいぞこれ。おお、爆鳥。柳川の爆鳥。怖い。ヤナチンが後ろで暴れよう。飲まれんことなったね。上達したね。どうした？マジか。そうかかってくるじゃん。それ。今蛍光灯何本ぐらいお使いですか知りません。数えたことがありません。わかる？ちっちゃいやねんかしかも。お前もうやってくれるわやなちん。やっぱり面白すぎるやろ。いや今までずっと合わせようのがだいたいここまでぐらい来よったり竿がビュンって危ないみたいな感じやん。いつか来んなーみたいな思えたよ。やっぱりか。あの下とか降りそうよね。おお、でかい。おお、いいね。でもね、マジか。おきおきおき。おお、いくね。お、これ50あるんじゃない？ない、これない。いやいや、でかいよこれ。もう木が多分先にないって分かってる。おお。やっぱ猫、やっぱ飛び込まれてまた。当たりが分からなかったもん。よいしょ。はい。また同じところ回れそう。35センチ。いやでもやっぱ40しかないよ。40やね。よいしょ。すげえな、おい。サイズ感かな、あとはドライブ。
さっきのヤナチンのやつだ。大丈夫ですか？お、食った。あれマジか、巻かれた。お、来いよ。回した。こっちょ。これおるね、ほんとちっちゃい。いや、いいよ。いいかかり方しようよ、こいつでも。うん。でも見て、いい形しようよ、こいつ。バスっぽい。これぐらいで映したら50アップに見える。どう？はい、釣れました。もう石の前です。知りませんな。叩きすぎたが、あ、走った。どうした？おっしゃー、来たよ、これも。おっしゃ、実際外れました。でかいんだよ。ちょっと。なんかに巻かれちゃったんか。だけすげえでかく感じたんか。でもさ、うん。笑えるね。予告バスフィッシングだね。はい、釣れました。ねはい、釣れた。あそこ。もう無理やろ。これだけ言ったら。はい、つぼし。お、ついてきよった。おお。激アツ。笑えるね。この近距離で。おるんやろうね。